送列車が参ります。危ないですから黄色い点字ブロックまでお下がりください。15番乗りは回送列車が参ります。ご注意ください。回送列車が参ります。ご注意ください。ご注意ください。まもなく15番乗りは16時25分発関西修理快速関西空港和歌山行きが8両で参ります。危ないですから黄色い点字ブロックまでお下がりください。前4両は関西空港へ、後ろ4両は和歌山行きです。15番乗りは電車が参ります。ご注意ください。電車が参ります。ご注意ください。
から黄色い点字ブロックまでお下がりください。前4両は関西空港行き、後ろ4両は和歌山行きです。15番乗りは電車が参ります。ご注意ください。電車が参ります。ご注意ください。天王寺です。15番乗りは到着の電車は関空西宇治快速関西空港和歌山行きです。本日の電車は40分発関空西宇治快速関西空港和歌山行きです。この電車が本日の関西空港と和歌山行きの最終電車となります。この翌日内容をご了承ください。本日は台風19号の接近に伴って安定ご協力をお願いしております。16番乗り場から普通王子行きが発車します。ドアが閉まります。ご注意ください。15番乗り場から関空西宇治快速関西空港和歌山行きが発車します。ドアが閉まります。ご注意ください。14時49分発区間快速日根の行きは3番乗り場から発車します。 The regional rapid service departing at 14:49 bound for Ineno will be leaving from track 3. 各駅の最終電車と指定を行います。次16番乗り場到着の49分発快速電車の長田行き畠田静見柏 JR ご移動各駅の最終電車として運転を行います。ご乗り遅れございませんようお気をつけください。繰り返しお知らせをいたします。次16番乗り場到着の49分発の快速電車の長田行きは14時55分発関空西宇治快速大鳥行きは15番乗り場から発車します。電車は8両で到着します。足元白色三角印1番から8番で2列に並んでお待ちください。停車駅は堺市、
三国ヶ丘です。本日の行き先を大鳥行きに変更しております。ご注意ください。 The Kansai Airport Rapid Service and Kishuji Rapid Service departing at 14:55 bound for Otori will be leaving from track 15. It is composed of 8 cars. Boarding locations are indicated by white triangles and numbers 1 through 8. Please form 2 lines to board the train. This train will be stopping at Sakaishi and Mikunigaoka. Today, the destination of this train has been changed. It is now bound for Otori. Thank you for your understanding. まもなく15番乗り場14時55分発関空岸宇治快速大鳥行きが8両で参ります。危ないですから黄色い点字ブロックまでお下がりください。15番乗り場電車が参ります。ご注意ください。電車が参ります。ご注意ください。15番乗り場から関空特急はるか27号関西空港行きが発車します。ドアが閉まります。関空特急はるか号発車します。ドアが閉まります。ご注意ください。ドアが閉まります。王子には後の大和路快速が
local train departing at 15:09, bound for Onji, will be leaving from track 16. It is composed of 6 cars. Boarding locations are indicated by white circles and numbers 3 through 8. Please board 2 lines to board the train. This train will be the first to arrive at Uoji. The next Yamatoji rapid service will be the天王寺です。西日快速大森行きが発車します。ドアが閉まります。ご注意ください。ご
3番乗り場の区間開設記念の雪のアクセスドアが閉まります。ご注意ください。最終列車となります。ただいま天王寺方面の列車はただいま大鳥駅に到着しております。天王寺方面の最終列車ただいま大鳥駅に到着しております。
堺市大鳥方面向かいます列車は現在天王寺駅におきまして出発の準備を行っております。堺市大鳥方面に向かいます列車は現在天王寺駅におきまして出発の準備を行っております。列車発車次第改めてご案内させていただきます。到着まで今しばらくお待ちください。列車最終の区間開設駅での駅、本日臨時停車いたしますが、ただいま微小駅を到着いたしております。ご利用の皆様、ホームにて今しばらくお待ち合わせください。本日最終の区間開設駅での駅、臨時停車いたします最終の区間開設駅での駅ですが、現在微小駅に到着いたしております。列車到着まで今しばらくお待ち合わせください。まもなく3番乗りは、本日の最終列車となります区間開設駅での駅、本日で臨時停車いたしております。本日の最終区間開設駅での駅、本日は臨時停車いたします。ご利用の皆様、本日は駅での駅最終列車となっております。この予定内容をご注意ください。まもなく3番乗り場に本日の最終列車の臨時停車いたします区間開設駅での駅が到着いたします。ご利用の皆様、どうぞこの予定内容をご注意ください。3番乗り場に列車が参ります。ご注意ください。列車が参ります。ご注意ください。です。